京都の北西龍安寺の境内に広がる京陽市です。桜より一足先に雪柳が春を告げていました。平安時代には貴族たちが流島の船を浮かべて風流を楽しんだと言われるところです。水面を渡る風はまだ冷たくて、桜の開花も今年はだいぶ遅れました。この池のほとりに立つ大寺院に花園大学学長の森永宗光さんが住んでおられます。森永さんは大正14年富山県のお生まれで、昭和24年から38年までの15年間大徳寺の専門道場で禅の修行を積まれました。昭和61年に花園大学の学長に就任なさって、多忙な毎日の中後進の指導に当たっておられます。春とは言ってもまだ冷気が身にしむ4月上旬のある朝、大寺院に森永さんをお訪ねしてお話を伺いました。今年の花園大学の卒業式では、その社会に巣立っていく若い方々に対して、学長としてですね、どんなお話をなさったんですか？私、学生たちを、送り出すにあたって前日から自分がこう生きてきた越し方っていうのをつい思い出してしまいましてね、いろいろな挫折、またそれを乗り越えるというようなことを通して喜びも、苦しみも合わせてですけれども、いろんな味わいを味わって今日まで生きてきました。だからそういうことを思い出しますと、彼らが大学を卒業するこの時期までにどれだけの挫折を味わい乗り越え、また何を築き社会に出ていくだろうか。そして彼らを迎える社会っていうのが現代大変厳しいですから、そういうことを考えてるうちにだんだん心の底からおめでとうって言いにくい気分になってしまいましてね。それでそのせいでしょうか、卒業式の朝は午前2時に目が覚めてしまいました。目が覚めてしまいましたそれでしょうがないから寝床の上に座ってまた改めて考えておったんですけれども、ふと、いやそれだからこそこの門出にあたって心の底から彼らを祝福してやらないかんのだという思いがしみじみしましてね、卒業式の時にはどうやら心の底からみんなにおめでとうという祝福の言葉を述べたんです。ただそういう思いが裏にあったもんですから、みんなの送る言葉としておしっこの話をいたしました。おしっこの話？というのは、おしっこは人に代わってしてもらえない。それと同じように人生を生きていく上で喜び、悲しみ、幸せの思い、苦しみの思い、そういうものは切実に自分が受け取らなくちゃいけないんだ。自分が幸せと思わないところに幸せは存在しないということを話したんですね。でついでに昔中国で修行をしておられた海禅の剣和尚というお方の話をしました。この方は、中国人ですけれども、大英の宗光禅師という方のそばで長く修行をなさったんですけれども、どうにも悟りが開けないんですね。20年近くも修行をなさったんでしょうか。しかし悟りが開けない。そのうちお師匠さんの大英禅師から手紙を持って庁舎というところまで使いに行くように命ぜられたんです。剣和尚にしてみれば師匠のそばにおってさえ悟りが開けない。それを今日では考えられないほど歩いていくんですから時間がかかります。
く半年もかかるような旅をしておったんではいよいよ修行が遅れてしまう。そう思うて大変悩んだ末に兄弟子の玄奘座という人に相談をしたんです。そしたら玄奘座が旅の途中でも修行はできんことはないと。俺も一緒について行ってやるから。だから師匠の命に従って旅に出ろ。こう言われて出かけました。しかし旅を続けて1ヶ月2ヶ月経つうちにまたぞろ剣和尚の方はどうしていいかわからなくなったんですね。とうとう涙まで流して兄弟子に訴えたんです。こんなことをしていてどうなるだろうか。その時玄和尚は玄奘座はお前に代わってやれることは何でも代わって雑用をしてやろうと。お前は自分がこれが修行だと思うものは旅の途中思いっきりやれ。しかしただ5つのことだけは代わってやることができない。それはまあ彼の言うた言葉に従えば弱へ喫飯足僧尿、この四肢を担うてゆくことというような言い方をしております。要は腹が減った時飯を食うこと、暑い寒い時に着物を着たり脱いだりすること、そして大便小便をすること、さらにはこの肉体を背負って生きていくこと、この5つだけはお前に代わってやることができない、こう言ったんですね。その言葉を聞いた瞬間に剣和尚は初めて悟りへ踏み入る道を見出したんです。でこの話を彼らにいたしまして、この話をただし聞き違いしないようにしてほしい。このことは人間は一人一人であって極めて孤独なものだという意味ではないんだと。そうではなくて、この言葉を聞いた瞬間剣和尚が気づいたことは、だからこそ全ての人間の中に生まれながらにしてそれに耐え、それで生き、それでいろいろなものを味わっていく力が本来備えられているということであったに違いないんです。だから今の若者たちは人に向かっては信じてほしい、あるいは自分を理解してほしい、こういうふうに願いながら実は自分が一番自分を信じていない、自分が一番自分を認めてやっていない。たとえ数学はできなくても、学業は下手でも、あるいは能力的に劣っているように見えても、実はそれは未開発なのであって、自分の中には素晴らしい力があるんだ。そのことを信じて決して絶望することなくこの門を出て生きていってもらいたい、こういうような話を、卒業式にしたと思います。学生たちはどんな顔をして聞いておりました？ありがたいことにですね、私の話を聞いて、そして私はだから心の底から君たちを祝福したいという思いでおめでとうを言いますと言いました時にね、そう半数近くの学生がこういうふうに登礼をしてくれました。これは大変嬉しいことでしたね。そういう季節でもあるわけで、今日はですね、はい、その生きる力、信じる心というようなテーマを設けてみたんですが、大変その大きなテーマで困るというようなことをおっしゃってましたね。私たちはこれを言葉で説明するんではなくて、体験的に自覚させようっていうのが趣旨でありますから、ですから今日は少し舌足らずになるかもしれませんけれども、それをお話としてではありますけれども、ここでの生活、
というものを通して、お話ししようかと思います。その先にね、あなた足楽になさい。私も楽に。しびれが切れた足でいきなり立たれるとね、後ろの障子が破れる恐れがあるんです。それはかなわん。どうぞ。じゃあ障子を破らないためにちょっと失礼して。実は私が生まれながらにこういう姿をしてったわけでありませんで、やはり在家の生活をしておって、寺へ入れてもらおうたわけでして、その寺でやらされたことっていうのは理屈抜きで日常の生活を一生懸命やるということだったんですね。ですから禅寺の生活っていうふうに言いますと、皆さん座禅ばかりしてるように思われるかもしれませんけれども、実は家庭の主婦の修行をしているようなものなんです。掃除、洗濯、飯炊き、風呂炊き、そういうような極めて日常生活に密接した事柄がこの禅寺の修行と呼ばれるものの主体になっておるんですね。で、私は道場に、長い間おらせてもらいまして、この寺へ戻ってきて住職らしいことをやり始めたのは40歳からなんです。それから20数年の間に坊さんの弟子も十数人おりましたけれども、しかしほとんどは在家一般家庭の男の子や女の子、あるいは外国の男女、そういう若者たちばかりと、延べにしますと500、600人の連中とこの小さな寺で一緒に暮らしてきたんですね。入れ替わり立ち替わりやってくる。何年もいるのもおりましたけども、1週間ぐらいで帰ってくるのもおりましてね。その間彼らはそういうことばかりさせられていたわけです。その掃除洗濯、ご飯炊き、極めて日常的に。したがって途中で帰っていったのもいます。もっと長くいるつもりだったけれども、この寺は思ってたような修行をしていないという。で、若い時の思い違いっていうのに理想を求めるということがあります。もちろん一面では若い者が理想を求めるということは素晴らしいことではあるんですが、理想を求めるがためにこれは理想のものではない、これは理想のものではないと身辺にあるものを片端から切り捨てていってしまう。そして理想自体はなかなか見つからない。仮に見つけたとしてもそれは簡単にやれないこと、非常にそれを実行しようと思えば自分にとって辛いこと、そしてそのためにどちらもやらないでしらけてしまう、時間を無意に過ごしてしまうってことがあるんですね。例えばこのお寺へやってくる連中は座禅をするつもりで来るんです。それが修行だと思ってるから。ところがじゃあ朝から晩まで座禅ばかりしろと言われたらできないんですね。それは足も痛いし簡単にできることじゃありません。ところが風呂炊き、洗濯、便所掃除、庭掃きというようなことをさせられると、これは自分の思ってた修行ではなかったと言って出ていこうとするんですね。まずこの辺に問題がありますけれども、しかし素直にここでやって、その日常の生活を、命ぜられたままにやるという連中が、じゃあすぐにまともにやれるかって言いますと、これは大変に難しいんですね。その掃除洗濯が難しいですか？なぜかと言いますとですね、先ほど言いましたように、私たちには本来生きていく力っていうものは与えられているんです。もともと持ってるんです。それをその改善の健保症などでも修行というものによって掴み取るんだと勘違いしてたんですね。あるいは教えられるものと勘違いしてたんですね。だから
師匠のそばを離れれば修行ができないんじゃないかというふうにも思ったんでしょう。ところがその本来与えられている力っていうのは自分にだけ与えられてるんじゃないんです。全てのものがそういう大きな宇宙の命って申しましょうか、そういうものによって生まれてきているんですから。だから自分の中にあるそういう命、信ずるに足る力、そういうものは自分一人で見つけるものではなく、極めて日常的な些細な事柄の中で相手との関連連帯の中で見つけていくものなんですね。それを今は書物や講義や、耳や目から入ってくるものだけで得ようとしている。それを素手でですね、私見てください、汚い足だが裸足でしょ、はい、これ夏冬通じてです。禅寺へ来ますとまず靴下脱がされてしまいます。旅も実際の上でこの素手で裸の足で直に物に触れていくという、そういうことの中で自分の中にある力っていうのに目覚めていかせようとするわけなんですが、それが実際には社会の生活で今非常に欠如しておりますから。だから本来持っておる力を見失ってしまって、それが極端に働かなくなってしまっています。まあ便利になったということで解決してる。もうそれにはいろいろな条件がありましょう。しかしいかに働かなくなってるかっていうのを実例一つ話しますとね、おいちょっとかんぴょうの炭取り持ってこいや。なんでそのね、高校へ今度入りますというのが中学卒業して、今度高校に入る、そういう男の子が2人、その、春休みに修行をさせていただきたいと言ってきたんですね。春って言っても京都はこうやって非常に寒い日がありますから、それで今この炭取り、これがかんぴょうの炭取りです。大体こういうものこの頃見ませんけれどもね、これ私にとってなかなか大切なもんでして、師匠が愛用しとったかんぴょうの炭取りなんですよ。これがそのものですね。はい、中に炭を、これまさかこのあなたでもお寿司に使うかんぴょうっていうのね、あれ木の枝からひらひらっとあんなもんが下がってると思ってないですよね。この中身くり抜いて、で細く切るわけですね。でそのくり抜いた後のものを乾かしてこういうふうにして炭を入れる、ひょうたんみたいなものですね。このかんぴょうの炭取りは師匠が使って愛用しとったもんですが、ここにこうやって公約が貼ってあるでしょう。これ穴が開いちゃったんですね。で要するに壊れたんです。ある日その朝ちょいと見ますとこういう格好になってる。それで今持ってきたあれに「これは一体どうしたんだ?」って聞きましたら「いや実は今来ておるその中学生2人に昨日来客があるので手炙り火鉢に火を入れようと思って、でこれに炭がいっぱい入ってるのを持ってって渡して、で七輪でこういうふうにして火を起こすんだよって言って教えて、でそのまま立ち去った。どうも申し訳ございません、私がもうちょっとよく気をつければよかったんですが、彼らは七輪で起こした火をまたここへ入れたというんですね。戻した。そのために穴が開いちまいましたと。燃えたわけですか。そうなんですよ。それでね、私聞きました。これ厚みがあるでしょ、これだけの。これが外へ紙を貼らんならんほど穴が開くということは相当時間がかかってるし、煙も出るはずですね。どうだ煙は出なかったのかってその2人の子供に聞きましたら、煙出ましたって。それでお前どうしたんだって言ったら、なぜ煙が出るんだろうって言ってたんです。ね。要は彼らはこのかんぴょうの炭取りを見た時、これが燃える物質なのか燃えない物質なのかということを一見して見て取るだけの力を
見失ってるんですね。炭が入ってたから、起こった炭も入れてもいいという、これは全く頭で考えた論理でしょう。そういう頭で考えた論理の中で行動をしておるのであって、自分が対象との間でその対象を的確に掴んでいく力があるってことを見失ってしまってるんですね。私は野生という言葉は客観性と言うてもいいと思うんです。野生と言いますと何か荒々しいことのように聞こえますけれども、野生の生物の生き方っていうものは自分と他との関連を見て取る力がなかったら生きていけません。お腹が空いた時、私たちが食事するのは動かない食べ物ですけれども、肉食動物の場合には食べ物は自分と同じ四つ足で走るんですね。自分よりも速く走れるものを追っかけても餌は得られません。自分よりも強いものに襲いかかっても自分が食べられてしまうわけです。だから野生の生き方の中には言ってみれば、本来与えられた非常に鋭い自分と相手との関連を見て取る力っていうものはちゃんとあると思うんですね。そういうものが見失われてしまっているんです。だから例えば北海道の非常に寒い地域で育った子供が京都へ来まして、それも冬ではなく春休みに来まして、そして帰っていく時に何て言うか、冬冷たいもんだってことがよくわかります。そう言いましたね。零下十何度になるようなところで暮らしていても、彼らは暖房のある部屋の中で、あるいはスキーに出かけても防寒具を着て、そして転げ回ってるんですね。素足で春先の京都の禅寺の廊下を踏みしめた時の冷たさっていうものにははるかに及ばないわけです、その冷たさは。だから彼らはしみじみと冷たさを知ったというんですね。冷暖自知という言葉をよく禅宗で使いますでしょう。自分の全て温かいか冷たいかを直に知る。言葉で説明を聞くんではない。これは単なる一例でありまして、生きるということについて根本的にその冷暖を裸の心で受け取っていくっていうことが、それが禅師寺の生活の目的ですから。ですからそういうことをやらせるわけですし、私もやらされてきました。この20年間で空風呂を焚かれて、風呂場は3回ぐらい建て替えましたし、かんぴょうの炭取りは焼かれるでもかんぴょうの炭取りや風呂場の建て替えならいいけど、この調子で地球そのものをぶち壊されたら本当に大変だと思いますね。もっとも私も偉そうに言えないんですよ。私がこの寺へやってきました時にはまさに私自身がそうだったんですから、最初にやらされたことは徹底的に掃除でした。ともかく廊下を雑巾がけ一つまともにできなかったんですから、中世高等学校の文化を卒業してましたから、へりくつはいくらでもこねれたんですが、雑巾がけもできない。で庭掃除をしております時に、ああいうふうにそのツツジがこう張っておりますね。そうするとその枝が地面を張っていて、履きにくいところはそのままにして履きやすいところだけ履いてたわけです。で私の師匠は後藤瑞岩という、偉い人でしたが、70歳をもう超えとられましてね、出てきて私の履きようを見て、禅寺の掃除というものはな、履きやすいところは少々ゴミがあってもいいんじゃ。その履きにくいところを枝を持ち上げてちゃんと履き出して、目につかないところを徹底的にきれいにするのが禅寺の掃除だ。こういうふうに唱えられたんですね。そしてそう5、6年も経ちましたか。
それが私の身について、もう言われなくても下枝持ち上げてきれいに吐くようになりましてからね、今度は出てきて何と怒鳴られたと思います？ちっとは下枝のゴミは残しといてやれ。それはゴミじゃない、肥やしじゃ。私は偉い人だと思いますよ。こういうことを言われた時にすぐに師匠は矛盾したことを言うというふうに受け取るのは非常に間違った受け取り方ですね。よく人を鍛えることを絞るっていうでしょ。風呂へ入った時、あなたね、タオルをね、同じ方向にこうやって回してごらんなさい。絞れないんですね。こっちの手とこっちの手が反対に回るからあれは絞れるんですよね。しかも、そういう絞るという意味だけではなく、一つの経験が逆にその人の心を縛ってしまうということがあるんです。掃除というものはこうするものだというふうにすぐに私たちは一つの経験に捕まえられてしまいます。これでは本当の力が湧いてこないんです。私たちは一つのことをこなしていく力と同時に全く違ったものを違ったやり方で自由に変化しながら対応する力ってものを持ってるんです。したがって一つの事柄を教えればすぐにまたそれを訂正して訂正というよりは次にそこから抜け出すことを信用させなきゃいけないんですね。一つのことにこだわってちゃいけないということですね。同じものを見たとしても、そのあなたが今言われたこだわるでまた失敗したんですがね。おい、このカンピはあっちに持ってってくれ。そしてな、申し訳ない。お茶を一服くれんかな。私はそのこだわるで大失敗しましたよ。毎日毎日掃除でやられるもんですからね。いわゆる掃除ということ自体にとらわれてしまったんですね。もう初夏の朝でしたけれども、朝ごはんの時に師匠が食堂へ出てまいりましてね、そしていきなり私にちょっとわしの部屋へ行ってわしの机のところから床の間の方を見てこい、こう言われたんです。大体禅寺の師匠のものの言いっぷりっていうのはもう叱ってるようなものの言い方でしてね、当人はそうじゃないんでしょうが弟子にしてみりゃいつも叱られ慣れてますから、しまった、どこか掃除に失敗があったとすぐ思ったのですね。そこで師匠の部屋っていうのは4畳半ですから、机が置いてあるところから床の間までは2メートルもないわけです。行ってこう見ましたけどね、雑巾の絞り汁も落ちてないしゴミも落ちてないし、どこにも失敗がない。そこで最後にはこうやって手ついてこうしてねもうはいつまって舐めるようにして床の間の方まで探したんですが、どうも失敗がない。そこでこれはもうしょうがないからどこが悪いのかもう一遍叱られようと思いましてね、師匠のそばへ行ってどこが掃除が悪いのか分かりませんからどうぞ教えていただきたいって頼んだんですそしてね、また怒鳴られましたよ。誰が掃除が悪いって言ったか、バカ。俺が今朝な木毛の花を一輪床の間の上に生けたら実に見事だからそれを見てこいって言ったんだ。あっただろう。それが全然見えてないんですね、私に。あったかどうか分かりません。もう一遍見てまいりますというわけで行ってみましたらね、ここの床の間は襖が張ってあって白いんですね。師匠の部屋のは聚楽の壁です。それがもう300年近く経ってるわけですから真っ黒になってます。その床の間の黒い壁を背景にして真っ
白な大輪な木毛の花が一輪咲いてあるんです。もう壁から浮き出すようで目に突き刺さるようなんですね。それがさっきは見えなかったんです。まあそれ以来ひどい目に遭いましたよ。当分の間はね、師匠が話をするたんびに私はそばについてなきゃいけませんから、聴衆に向かって心がとらわれるということはどういうことか、見ても見えない、聞いても聞こえない、その証拠にここにおるこのバカがねってもう随分1年ぐらいも話の種にされました。こういう調子ですから、この物と自分との関わりの中で自分の中にある大きな力に目覚めていくという修行はやはり考えるほど簡単なものではないんですね。どうぞ冷めないうちにお話しください。先ほども申しましたけれども、若い時は特にその傾向が強いんですが、しかし大人になりましても私たちは無意識の中で自分がやってることに値踏みをしてると思います。値踏み、値段をつけて、値段をつけてある。これは価値があるか、これは価値がないか。例えばまあその男の場合もそうですが、この男女平等とか女性というものを尊重せよとか言い出しましてからは、特に家庭の中の仕事をやらされることが非常に女性蔑視のような考え方が一部で起こっておりますね。台所で確かにどんなに一生懸命に芸術品のような料理を作っても一瞬のうちにそれは汚れ物になって戻ってくるわけですよね。きれいに洗濯したものがまた汚される。掃除した場所が汚されていく。儚い、つまらない。200年も300年もあるいは1000年を超えて美術館に保存されるようなものを作る人の方がはるかに価値のある仕事のように思えるかもしれません。しかし実はこの世の中にあるものは全て大きな命の現れなんですね。大きな命ということをいきなり言うと納得しにくいかもしれませんが、これもまた現代の人間があまりにも人間中心主義になってしまっているための無理解だと思います。例えばこの番組は心の時代っていうんですね、はい、心っていう言葉なんかでも私はほとんどの人たちは人間の精神活動のことだ、肉体とは違うものだと思っておられると思うんですね。しかし例えば漢字の心っていう字はあれは心臓の形を象形したものです。私はこう思いますというふうに自分の胸を押さえたりして、まあだから心臓が心なんだというふうに考えたと思っておられるかもしれませんが、またそうだったのかもしれませんが、私の実感とすれば心臓っていうのは命の元ということの方が強いんじゃないかと思いますね。今脳死っていうようなことも言われるようになりましたが、ほとんどは心臓の停止が命の停止と考えてしまいます。だから心っていうのは命の働きである。それを精神面に限ってこの頃言うようになったんじゃないかと思います。でももともとは命の働きでしょう。そしてその命っていうのは今日生物学者に言わせても死んだことのない命をみんな生きてるんですね。どういうことですか？あなたは両親が亡くなった後で生まれてないでしょ
まあ、あなたですね。そうでしょ、はい。だったらあなたの命は親の命の枝分かれですね。はい。その親もまたその親からそうして受け継いできてますね。そしたら今あなたが生きておられる命っていうものは死んだことのない命ではないんですか。はい。死んだのは肉体であって命そのものは死んでいない。だから遡っていけば NHK で地球誕生とか、はい、いろいろな番組がありましたね。素晴らしい番組だったと思いますが、あれを見れば今私たちが生物無生物というふうに分けてるっていうのがいかに愚かなことか分かるはずです。生物の命と考えているものは実は無生物の中から出てきてるわけですね。その無生物もまたさらに空としか言いようのないものから現れてきてるわけですよ。遡っていけばこの命はいつどこでどのようにして生まれたかっていうことは限定できない。だからそれを仏教では不生の命、生まれたということのない命、最初から存在する命というふうに言ってるんですね。ですからありとあらゆるものがそのただ一つの名付けようもない大きなダイナミックな働きの中から現れてきているっていうことはちょっと考えればわかるはずです。そういう一つの命、名付けようもないダイナミックな動き、これを仏と名付け、神と名付け、心と名付けているんです。だから仏教では心は全てのものは心が作るというふうに言ってるんですね。もしこの心っていうものを単に人間の精神活動というふうに限って考えましたら、全てのものは心が作るっていう言葉はものは思いようというような不けなことになってしまいますね。そんな天白な教えであったら仏教は2500年も続かなかったと思います。善とは心のなまりという有名な言葉があります。これなどでも善とは人間の精神活動のことだというようなちっぽけなことではありません。この大きな命といいましょうか、限定されていないから無とか空とかいう言い方で言っていますけれども、限定することができないという意味で無や空であるんです。何もないからではないんですよ。そうなんですか。全てのものを生み出す力であるからこそ、全てのものを生み出すものは限定されたものではないでしょ。それに目覚め、その力がどんなに小さなものの中にも満ち満ちているということを知って、そしてその全てのものを尊重していくということ、その全てのものとの関わりの中に自分の与えられている大きな命を実感し発現していくということ、それが禅の修行なんです。ですから極めて日常的なちっぽけな事柄もおろそかにするわけにいかないんですね。でこれをその生活の上ではこういう言葉で言ってますよ。失敗しますとね、禅寺では不如法なことをいたしましてっていうふうに謝るんですね。不如法ですね。不如法というのは法のごとくでないということです。じゃあ法っていうのは何かって先ほど言いました神とか仏とか心とかというものと同じものを法と言ってるわけです。そして経典の中ではこの法を諸法という言葉でも使います。
面白いことに諸法ともろもろの法、いろいろな法といった場合には、これはものなんですね。物質存在なんです。ですから法といううちは根本的なものとその現れのものと両方に使われておるわけです。言ってみれば、ただ一つの命があらゆるもの存在となって発現してきているということは、この言葉でもはっきり表されているんですね。だから草一本でも木一本でも水でも空気でもありとあらゆるものが仏の現れであり、そして私もあなたも仏の現れである。したがって一つの命の現れている以上、ある以上、その間に無関係ということはありえないんです。それなのにそのことに気づかないから、若い人たちはね、関係ないって言うでしょ、すぐに。割とすぐ言いますね、最近特に。それから何か不幸な目に遭いますとね、慰める相手に対して、俺の苦しみがお前に分かるかと言いますね。俺の心がお前に分かるかと言いますね。そうじゃないんだ。私の痛みがあなたの痛みであり、あなたの喜びが私の喜びである。そういう共感の世界は厳然としてあるんです。なぜなら一つのものの現れだからなんですね。だからこそ宇宙を生み出すほどの力が自分の中にも発現している以上、それを見失ったり開発したりしていなくても、現在どんなに愚かな自分であり無能な自分でありちっぽけな自分であったとしても、その力を信じていっていくということ、それをやってもらいたいと卒業式の時に私は話したんです。まあちょっと僕飲ませてもらいます。信じられない、まあ信じるまでには相当かかるでしょうが、しかしそれを知っているだけでもそういう方向に向かっていけば、一歩でも近づける。だからやむを得ず言葉でも説くんですね。そして全く気づかないでいくのではなく、そのことをたとえ知識的にでも知って経験を重ねていく上に、ちょうどおしっこと同じようにはっきりと知る。おしっこははっきり知ってますね。だから変わってもらいたいというような期待が起こりませんし、変わってもらえなかったからというて絶望しませんし、不信感も起こってきません。さらにはどんなに都合の悪い時でもおしっこがしたくなればスッといきますね。信ずるということは疑いを差し挟む余地がないということです。疑いを差し挟む余地がないほどはっきりしていれば、もう努力する必要なしにそれに従うんですね。だから信ずるということは随順する、従っていく、ないしは、そのままに任せていくということでもあるわけです。で、現代人は人間中心でありますから、何事でも自分の意志の力でやると考えています。人間の意志の力って実は弱いもんなんですよ。意志の力でやると考えれば、もうダメだと感じた時、それはもう挫折し木っ端みじんに崩れてしまうんですね。しかしはっきり疑いようもなく知っていることを、それを自然にやるというところには意志の力を必要としないんですね。そこに生きる力が信ずる力から生まれるというゆえんがあるわけです。
さっきおっしゃったですね、食べることとか、おしっこをすること、それからこの体を背負って死ぬまで生きていくこととかというようなことは、これ自分のこととして今おっしゃったことで分かったんですが、これは疑いを挟む余地なく信じられますですね。と言いますと、それ以外のことは、例えば今の私はですね、今のこと、それ以外のことは何も信じられるものが一つもないような今気になってしまったんですが、どうしたらいいでしょうか。あなたが、自分が信じられる、だけど他は信じられないっていうのはね、本当はまだ自分を信じていない。自分が信じられるっていうことは、今言った大きな命との関わりを信じるということなんですよ。自分とその大きな命、宇宙を動かしている力みたいなものです。その力を信ずるということなしに己を信ずるということは、己が経験したり学んだりしたことを信ずるということに過ぎないんです。そうでしょ。そうですね。そんなものは限界があるでしょ。あなたはどれだけ学問ができても、ね、より知識の豊かなものの前では自信を失うはずです。どんなに能力があったとしても、より能力のあるものの前では自信を失うんです。そういう後天的に蓄積された力や能力のことではなくて、自分の性というものは無限な命の中で受け継がれ、受け渡していく一瞬に過ぎない。一瞬に過ぎないというけれども、逆にだからこそそれは非常に力強い一瞬一瞬である。これが本当の自分を信ずるということでありましてね。もしそのように自分を信ずることができるならば、他もまたそのような命によって生かされているということは当然わかるはずです。自分を信ずるということは他を信ずるということだ。他を信ずるということは己を信ずるということです。で、私は仏教の坊さんですけれども、あえてキリスト教の方の言葉を引用しますと、神を信ずる者は隣人、神を愛する者は隣人を愛する。隣人を愛さない者は神をも愛したとは言えないというふうに教えられています。ね。キリスト教の方の神学的解釈はどうなっているか知りませんが、私などにはこの言葉は砂地に水が入っていくように素直に受け取れるんですね。なぜなら、全てのものは仏の発言である以上、仏を愛する者は万物を愛する。特に自分のそばにあるその万物の直接今関係を持っている、関連しているもの、それが隣人ですね。隣人、私にとっての隣人というのは人だけではありません。全てのものです。全ての存在です。その全ての存在を敬重する、尊敬し尊重する、それができなければ仏を尊重したとは言えない。そして仏ということを法という言葉に置き換えますと、先ほど言いましたいい加減なやり方でそれを粗末にしたとき、不如法とこういうふうに言うわけですね。力でです。そういうふうなお話を伺ってきてですね、ちょっとなんか分かったような気になったのは、最初におっしゃっていた、ここにその修行したいと言ってきて、で毎日掃除ばかりさせられて、これはどうも修行じゃないなと思ってですね、帰っていく人たちというのは、今おっしゃったようなことを掴んでない。そうなんですね。一生懸命やる気はあるんだけれども、どこへどのように力を入れていいのかがわからない。それを大人の目から見るといい加減なやつだというふうに見るんですが、実は若い人たちは
一生懸命やろうという気はあるんだと私は信じるんですね。ただそれがわからない。で、今も申しましたように、全てのものが仏の現れである。全てのものが真理の現れである。だからこそ自分の方から値踏みしないで、縁があって出会ったものの一つ一つに心を込めていく。しかも心を込めるということがとらわれにならないような訓練をする。これが大変なんですね。で、それは非常に素晴らしい修行なんですが、わからない。で、私ここでその大勢の若者たちを相手にしてきて繰り返し言ったことは、今せんならんことを一生懸命にしろということだったんです。で、ある時大学院へ行ってる学生がおりまして、彼が私にお茶を立ててくれてたんですね。こういうお茶を。で、いつも老子のそばには大勢人がいて、なかなか二人っきりになれませんから、ちょうどいいチャンスなので一つ質問してもいいですかって言いますから、なんだって聞きましたら、老子はいつも今せんならんことを一生懸命せ、今せんならんことを一生懸命せって言われるんですが、その今せんならんことというのがもう一つわからんのですと言うんですね。で、私は今大学で勉強しておりますから、多分私にとって今せんならんことというのは勉強だろうと思うんですが、そういう理解でよろしゅうございますかと聞きました。で、私怒鳴りつけたんです。お前今何してんだって。お茶立ててんだろう。それを一生懸命。これがわからないんですね。なぜわからないかって先ほども言いましたように、長い間ものの価値判断をし、選別し選んで生きるというそういう癖がついてるからなんですね。だから今やってることっていうのがないがしとにされて、何かライフワークみたいな大きな筋の通ったもの、そういうものにばかり目がいってしまう。そのためにかえって最も大切なものがおろそかにされて、いつまでたっても真実の生きる力が身につかない。信ずるに足りるだけの大きな存在が目に入ってこないということになるんじゃないでしょうか。今というのは、この一瞬のことなんです。そうです。この一瞬です。私の子供の頃はね、一時が万事っていうことをよく言われたものです。今このことを一生懸命できないものが他のことをなぜやれるのかって。今日はそういう小言はあまり言わなくなりました。そしてもっぱら選ぶことが流行ります。でもあなたはなぜ男なんですか。あなたはなぜ日本人なんですか。あなたはなぜそういう顔をしてるんですか。私たちは生まれてくるとき、自分で選んで男になったのでもない。親を選ぶことも国籍を選ぶことも、顔つきや体つきを選ぶことも、要は何一つ選べなかったんですね。人生の出発点において何一つ選ぶことのできなかったものが、そしてそれに不平を言わずにハイハイし、タッチし、走り、言葉を覚え、成長の早い遅いはあっても、ある2、3歳までの間には平均的にいろいろな能力を芽生えさせた人間が、なぜ生まれつき頭が悪いんだとか、生まれつき俺は生倉なんだとか、生まれつきうちの子はダメなんだとかいうようなことを言うようになったんでしょうかね。
子供の時に私たちが素晴らしい人間としての基礎的な力を身につけたのはなぜだったんでしょうか。子供は一瞬一瞬のことに修行としてではなく遊びとしてですけどもね、打ち込んでいますね。そしてその中で私たちみんなが人間として生きていく基礎的なものを身につけてきたんです。もしあの生き方が一生を通じてやれたとしたら、それは素晴らしい人生だと思いませんか。だから禅宗では行け三昧ということを言います。子供が全てのものを遊びとして興味を持ってやっていく、あの心象ですね。もし労働者が賃金のためにスコップでトラックに砂を入れていたとしたら、代わってやろうかっていう人があったら喜んでスコップを渡すでしょう。しかし砂場で遊んでバケツに砂を入れてる子供に代わってやろうかって言ったら、バカなこと言うこんな面白いこと誰が変われるかって言うでしょう。自分が出会うものに対して人に代わってもらうことができない思いでそれを楽しんで生きていく、これを生涯を通じてやることを行け三昧、有に三昧と書いて行け三昧と言いますが、行け三昧といってそれが修行の究極の境地なんですね。そしてそれは生きるということだけにつきません。死ぬということについてもです。今日は生きる力っていうことがその次第になっていますけど、私にとって生きるっていうことは生死のことなんです。死も含めてです。そうです。生死というふうに私あえて言いましたけれども、死というものなしに考えられる生というものは、それは虚偽の生なんです。私たちのがもし自分の死というものを真剣に考えることができなかったら、生というものを充実することもできないと思いますよ。今日の私の話は少しあちこちして徹底しなかったかもしれません。分かりにくい点もあったかもしれませんが、まあよくわかりました。この辺で終わりにしましょうかね。どうもありがとうございます。